こまで聞いていただいたあなたは、パジャマって意外と大切なんだなと思ってくれているかもしれません。では実際にどんなパジャマを選べばいいんでしょうか？パジャマに着替えると安らぐというのは心だけではありません。就寝時には体に様々な変化が起こっています。その変化に対応しながら心地よく朝までぐっすり眠るためには体をリラックスさせることが重要です。例えば体温です。パジャマは様々な素材や生地の厚み、ゆとりのあるシルエットなど快眠を叶えるためにこだわって作られています。